こんにちは、ヤスです。今回はオーディオインターフェースのレビューというほどでもないんですけれども、僕が実際に使ってみて感じたその音質、音の感じや使い勝手なんかを中心にお話ししていきます。何かと言いますと、もう画面が出てますけれども、失礼しました。 RME のFireFace UCX です。これ僕うちでメインで使ってるオーディオインターフェースなんですが、今までこの話そういえばしてなかったなというのを急に思い出したので今回収録してます。で、今時選択肢多いのでわざわざこれを選ぶかどうかは分かりませんし、この情報を欲している人が果たしてどれぐらいいるのかどうかは分かりませんが、まあライブラリー的に残っていればね、ネット上で誰でもアクセスできるように見て、もらえればまあいいかなと思ってやります。さて、 RME の Fireface UCX、大体実売価格だと15万ぐらいですかね。それぐらいで売っています。15万っていうと結構高い金額になりますよね。金額自体が15万円ってすごいじゃないですか。ね、ちょっとした初任給ですよね。ということなので、高い金額出せばそれなりにいい音が手に入るかっていうところなんですけれども、オーディオインターフェースについてはそれはちょっと当てはまらないのが基本的にあるので気をつけましょうということはまず最初に言っておきます。というのも、前にもオーディオインターフェースについてのお話で言いましたけれども、オーディオインターフェースっていうのは、今時のオーディオインターフェースっていうのはいろんなものがこう合わさった合体した複合物なので、音の良し悪しの大にすごく大きな影響を及ぼすところにほとんどのコストをつぎ込んで、ほとんどまたは全部のコストをつぎ込んでいるかというと、そうは絶対ならないわけじゃないですか。だから金額が例えば10万いってるとか20万いってる、だからじゃあいい音なのかというと、じゃあそうではないというところなので、それは気をつけましょうということで、RME Fireface UCX もそれに当てはまります。僕が実際に、音を取ったり音を聞いたりっていうことをして、他の機材なんかと自分で聞き比べたりなんかも、しながら、いろんな機材組み合わせてちょっと他の、コンバーターとつなぎ合わせてみたいな感じで使ったりして、いろいろ試してみ、るということをいろいろやってきてるんですけれども、それでの印象はですね、音は大して良くはないです。大して良くはない。やっぱりそれぞれマイクプリとか AD コンバーターとかそれぞれ単体で独立して存在してて、それなりの値段がするもの、何万何十万とかするものとかにはやっぱりかなわないんですよ。やっぱりかなわなくて、すごく音を言葉で表してどれぐらい通じるかっていうのは謎なんですが、撮った音はね、全体的にじわっとした感じ、なんかこうじりじりというか、なんかモサモサというか、なんかこう滲んだ感じの印象がどうしても拭えないような音になってます。で、撮るときにマイクプリアンプについては、やっぱりクリップしやすいなという感じがあるので、なんかこう常になんか片身の狭い思いしながら仕事しますみたいな感じになって、録音する作業するっていうことになってしまいます。っていうところがあります。で、聞いた音も別に対してなんかこうシルキーさがあるとかいうそういうわけでもなく、って感じなので、過度に15万出すんだからいい音でしょみたいな感じは絶対やめてください、そういうのね。で、ここでちょっと予想、僕の予想になっちゃいますけども、マイクAD コンバーターがね、多分あんまりいけてないんじゃないかなと思います。というのは、このマイクプリで撮った音をそのままスルーさせて他の AD コンバーターに通して撮ってみると、そんなに悪くないんですよ。そんなに悪くない。ただちょっとクリップしやすいから、なんか使いづらいよねっていう、なんか常にビクビクしながらこう撮るみたいなね、感じに なりやすいっていう使いづらさがあるんですけども、撮ってた音に関してはそんなに、あれ、なんかこれ単体だけで録音したやつよりは、そんな、なんかこうなんか輪郭がぼやけるというか、じわっと滲んだような感じっていうのもないんですよ。だから多分そのエディコンバーターの方があんまりなんじゃないかなと思います。あんまりいけてないので、だからFireFace UCX で
音を取って完結させようと、いうことをすると、まあいまいちなこうマイクプリアンプといまいちなコンバーターが合わさって、うーんってなっちゃうっていう感じなんですよね。だからそこに一人こうなんかこうできる人がね呼んで、そいつをやらせればマイクプリのなんかこう、良さをそんなにこう殺さないで届けられる、次に届けられるみたいなね、こうできないもん同士がこう集まっちゃってるような感じなんですよ。まあ、例えばそれがマイクプリがすごくできるやつだったら、安物のマイクだってそれなりにいい音でクリーンな音で撮れるじゃないですか。で、まあ、ダメなマイクプリとかダメなコンバーターとか使ってたら、どんなこう、ね、高級なマイク使ってたって十何万とか、ね、そんな10万超えるようなマイク使ってたとしたって、うーんってなっちゃうわけですよ。活かせないわけで、だから多分 AD コンバーターの方に難ありかなと思いますね。で、そんな感じなんで、まあ、音を取るこれ1台で取り音、まあそれで聞き、まあ出す音もそうですけれども、音楽制作をしてすごくクオリティの高いサウンドを扱いたい、きっとこれはでそういうことができるんだと思うのはちょっと違うと思います。のでそこはちょっと冷静に切り離して考えた方がいいかなと思いますね。値段とあくまでオーディオインターフェース、いろんなもののより集まった複合体なので、音がじゃあその値段なりにいいのっていうとそうじゃないと。で、まああとこれ入り口出口がこれいっぱいついてるんだよね。で、あと BNC、コネクタついててので、他とクロックでシンクロさせて同期取ってっていう、こともやりやすいっていう。で、あと他の機材の拡張性、そのコンパクトな制作環境 の中でもいろんな他の音響機材なんかとつないでやっていくっていうことも、やりやすくなっていて、この本当に穴の数はね、本当に素晴らしいんですよ。素晴らしいので、まあそんなことを踏まえて、まあ、僕が思うのは、どういう人におすすめかというと、コンパクト、制作環境はコンパクトでありたいと。だけども、これ1個、オーディオインターフェース1個で音を取って、そこから音を聞いてとか、まあ、またはサミングすると、サミング用途で、これか UCX から出して、何かしら機材通って、また UCX で戻してきて、PC に入れて、みたいなことを、は考えていないと。そういうことをやるのはちょっと今は、まあ、例えば予算が都合つかないから1年後でもいいや2年後でもいいやっていうふうに考えてる。あとあとコンバーターなりなんなりマイクプリなりこう別でいろいろ買って拡張はしていくっていう予定の人がこれを買うんだったらすごくいいと思います。そういう人にはすごいおすすめします。で、あとこれ、複数台つなげて接続してそれを一つのオーディオインターフェースとして認識させて使うっていうことができるので、そういう拡張性にはすごいいいんですよ。もう懐が大きいというかね、そんな感じなので、だから今後おいおい拡張していくよっていうことを考えている人でも、今は予算、例えば予算の都合がつかないとかスペース的にちょっと難しいなとか、でまあ、一時のこと、これの音で我慢しようというぐらいの考えを持ってる人にはすごくおすすめです。だけどこれ1台で全部音を完結させようと思ってる人で、すごい高いクオリティの音を扱いたいんだ、扱えるんじゃないの、なんかこれ結構ロングセラーだしねみたいな感じで思っちゃってる人は、ちょっと待った方がいいと思う。考え直した方がいいと思います。やっぱりそういう機材ではないかなという印象ですね、音を聞いてる感じでは。で、まあ、操作性とかルーティングに関してはこういった別のソフト、トータルミックス FX っていうのがくっついてるんで、これでいろいろできます。ループバックなんかもできますしね、組み替えて、まあ、なんか自分であれこれやって、まあ、その時の使いやすいようにってできます。で、いくつかこうそのスナップショットで設定したものを、まあ、こういくつもね、こうあいくつもっていうか箱か、センターが取っておけると。で、実際にこれを買うんであれば一緒にこれもね買った方がいいかなと思います。こうコントローラーなんですけれども、このプリセットを
スナップショットの、まあ、2つまで、3つか、まあ、保存できるんですけどね。それをパッパとこっち手元で一発で切り替えられる。とあと、まあ、トークバック、ものミュートとか、そういうのは、まあ、リコールボタンとかね、まあ、音量戻したりとか、そういったことが、まあ、一発で手元でできるので、ただなんかこう繰り返し、ルーティング変えて、あ、次もう一回変えて、もう一回戻して、もう一回変えて、もう一回戻して、みたいな感じの作業の発生するときなんかは、本当、便利ですから、ストレスなくできます。そう、これがないと、これ上でいちいちポチッとクリックして、設定変えて、みたいな、あ、また戻して、とかってやることになってしまうので、それよりかはもうはるかに、ストレスなく作業進められるので、どうせ導入するんだったら、これも一緒に買ってしまった方がいいかなと思います。そんなところでしょうかね。僕が使っていて特に思ったのは、マイクプリと AD コンバーターと合わさっていまいちになっちゃってる。特に AD コンバーターの質の影響が大きいかなというところっていうのは、まず大きく押さえておいた方がいいかな。コンバーターの質、もちろんヘッドホンからの音も別に良かないです。今よくあるそのざらついた感じというかね、そんな感じなので良くはないので、まあだから一時はこれでちょっと辛抱しておいて、こいつをいずれ中核にしてここから拡張していくぞと、そういった意味でコンパクトな制作環境を築いていくっていう考えでもってやってるだろうと、システム組んでいこうという人におすすめ。それ以外の人にはちょっとあんまりおすすめはできないかなと思いますね。そんなに音に別にこだわらないよっていう方だったらいいと思いますけれども、もうこれ1台買っちゃえばいろいろ穴いっぱい開いてるから、便利ですよ、便利です。なのでこうそうさらにこう一歩ワンランク上を望まないみたいな人だったら、これでも全然、これで1個済ませちゃうっていうのも全然いいかと思いますけれども、そっから先一歩欲が出るとかね、必要に迫られるとかいう人には我慢できないとかね、いう人には、ちょっとこう今一度立ち止まってよく考えた方がいいんじゃないかなと思います。まあそんなところでしょうかね。あ、そうそう、なんかコメントでもご質問あったんですけれども、うちどんな感じで組んでんのっていう感じなんですけど、うちはこれ中核に据えて AD コンバーターはここからデジタルでつないで、で、その他デジタルの機器なんかもマスターコン、レコーダーなんかもつないでっていう感じでやってます。でそのコンバーター、 AD コンバーターの方で実際は音出したり音聞いたりとかサミングしたりとかっていう流れになってるので、基本こっちこのUCX の方のマイクプリとかの方は使わないです。どうしてもなんか足りないっていうか、いっぱいマイク立ててやっちゃった方が楽だよね的な作業っていうのがあったりするんですけど、そういう時にはこっち使ったりとか、大して音質にこだわらないしみたいな感じの時に、他の機材スイッチ入れるのめんどくせえなっていう時はこれ使っちゃったりとかしますけど、別にその壊滅的にダメって言ってるわけじゃないですよ。なんかすんげえノイズ入って聞きづらいんだけどみたいな、そういうことじゃない、そういうレベルの話じゃないですからね、あくまでもね。なのでちょっとこうバックでなんかこうざわざわ鳴ってる感じのオフマイク的なものとかがあったりとか、結局音量下げちゃってそういうぐらいのものになるみたいなやつだったらこれで撮っちゃうとか、補助的なものでね、これと本数多いとかなると声は使うという感じですけど、基本まずこれを使うことはないですね。という感じでうちは組んでます。でどうしても足りなくなったらこれもう1台買ってつなげようかなって、つなげられるっていうことなのでつなげてやろうかなと思いますけど、とりあえず あったらいいなって思うことはちらほらありますけれども、なんかこうそこそこいろいろ機材持ってるったりすると、デジタルで他つないで、なんか結局同じことができる、こと足りるわみたいなねことって、なんかこう回避、なんやかんや回避できたりってするので、絶対ないとまずいみたいな状況は今のところなってないんで、1台でなんやかんや結局1台のままずっとやってますっていう感じですかね。そんな感じで立ってますので、その他スペックなんかすごく気になる方はですね、
この公式サイトを見てみてください。ただまあ僕オーディオインターフェースとか機材の話でまあちょいちょい言ってますけども、あのスペックだけ見てそこからどんな音かっていうのを語ることはできませんよっていうあのは前から言ってますので、そこはあの本当に気をつけてください。あくまで期待値でしかない。あ、これぐらいのスペックがあったら、あ、このぐらいの音は期待していいのかなぐらい、じゃあ選択肢に入れようかな、いやこっちは選択肢に入れるのやめようかなぐらいな感じの目安にしかならないと、いうふうに思っててください。もうすげえ数値が低いとかすごいぶっ飛んでるとかね、その両極端な数字だったら、まあ別にどんな音か想像もしないでとりあえず切っていいしっていう感じになりますけども、割と120前後とかになってくるとね、なってきたら、それがどんな音で、多分どっちがいいのかとかってもう分からないですから、実際使ってみないと。うん、なので、その辺は気をつけてください。スペックでイコール音がいいか悪いかとかって言えるものではない。っていうところは常に頭の片隅に置いておいて、いろんな機材のスペックなんかは見るようにしてください。はい、ということで、98なんで。はい、まあ僕が使った感じ、なかなかねオーディオインターフェースでそのスタンダードなものを例に出してって難しいんですよね。マイクみたいに例えば SM58 とかね、ああいったものみたいに、まあ、誰でも知ってるよね的なものがあって、でしかもマイクは何本も持ってて当たり前じゃないですか。何本持ってて当たり前みたいな状況で誰もが知ってるみたいなのがあれば引き合いに出してっていうこともできるんですけど、オーディオインターフェースは何個も持たないでしょ、ね、何個も持つもんじゃないと思うの で、でみんないろいろ使ってるの違うし、割と今時のオーディオインターフェースだと本当いろんなの出揃ってきてますからね。ので、まあね、ちょっとこれと比べてっていう、意味がなんかないというかね、そういうところは なかなかちょっと難しいんですけれども、まあちょっと、まあ、僕のこの意見、僕の所感なんかも実際に使ってみている、ところの意見などを、ね、まあ、参考にできるところ、これは参考にしていいかなって思える部分があったら、まあ、ちょっと参考にしてみてくださいということで、よろしければ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご覧いただきありがとうございました。安でした。